覚えた覚えた、なんかそうだなと思ってたんですよ、すいません。いやこれ相手チームは結構有名な方ばかりなので超宣伝になりますよ再生数も伸びる神のゲームカフェリンクですね、よろしくお願いいたします。小野さん店長らしいのでジュリアンさんも食に困ったら行きたいと思います、よろしくお願いします。さあそして前方戦いきなり出てくるのは高一伊野です。高一さんですね、久しぶりの参加となりました。そして出てくるのはマサソブー、おっといろいろと補正切りになって一方選手は伊野ジャンハイを刺される、この絡みでお世話し思い出しましたね、ジャンハイから空手投げ取れて大きい攻め、ジャンプ攻撃を2球の点数で透かしていったらその後攻撃が刺さってしまう、音符を飛ばしてこちらデッドアングル切り返して空中出し PKS からさあ逃げていくこいつさんヒット確認でヘギさんが格闘家になってしまうという謎情報からのケミカル潰していく、しかし投げ足ここで落ちる、ジャンハイからコパン2系立ち合いからケミカルケミカル、ジャンハイ 2S ケミカル、あーホールに突っ込んでいってしまい一本取り返す、2杯から中段到底ひろよし、ここバスト立ち見から空中投げ置き攻めは空中ダッシュ立ち毛広いケミカル、ジャンハイからよっ立てケミ、ジャンエスライオット、そして S ハイ音符を飛ばして飛ばしていく、ここはジャンピー返していく、ジャンハイジャンピーリボルバーから落として、さあ起き攻め通すと怖いぞ、しかしここは投げ返し青キャンが出ない、さあそしてここは張飛からの下段竹、なぜかヘギさんがどうやと、ヘギさん死んじゃすぎますねさあそして出てくるのは西勝さんのベノムですね、イノ対ベノム、さあナイス通って上海音符空中ダッシュを通して上海から 2K 浮かして立ち系ケミカルジャン K S ハイか、まあいろいろありましてここは一瞬止まったけど、ケミカル縦ケミもう一度拾って落としてダウン落ち、ここは復帰したところに縦ケミ実況できない、カフェに巻くジャンディ空中投げ捉えて縦ケミ空中カウンターヒット、さあジャンハイ落としてここでベノムがコンボに行きたいがここでバスト弾2つ金エース弾いて、いやどうすんだジャンケイにエースニュース空中ダッシュ、わー音符が出てきて下って反撃弾2つエンエースデュービスハイスラッシングが浮かしてジャンハイ落として2ターン起きてね、くらい逃げしたがここは黄色ビートしっかりつながっている、逃げ停止引っ掛けて前ビーガーが間に合ってるがスラは失敗、下がりに行ったがどうなるケミカルから着地金魚戦イエスまあいろいろありました、さあそれで大将出てくるのが、亀井のゲームカフェリンク、亀井のゲームカフェリンク店長、あ名前間違えたな、オムアットマーク亀井のゲームパニックカフェリンクをよろしくですね、これ勝てばもっと宣伝になりますので頑張ってください。さあ行きましょう、オムさんね、あの TRF 時代思い出しますね、カフェっていう
ゲームセンターなんでしょうか。さあここは潜られてしまう。さあ確かにここはあるし、状況はゴルではない、全然今が有利。すんげー拾って画面端落として、まだ受け身ギャグ、いやーこれ無理だ。さあ一本選手今週のさあ縦蹴りからマイピー拾ってハイスラ狂言金 S、 縦蹴りからもう一度拾い直し大ダメージ。さあジョニガをなんとかしたいが気まずい。そして2敗2敗から大木ロマキャンから繋いで落として大きい攻めは透かし投げから大きい攻め、ここ危ない、デッドアングルも潰されそうでしたが、ここはバックステイ拒否。なんとか触りたいジョニガはFB 逃げて振ってくるのは怖い。もう一度タッチ上くらい、あーっ削り殺しガッタラーポジション3分。